皆さんこんにちは、クリアドベンチャーズ登山インストラクターの栗山です。今日はですね、これ、僕のクライミングギアの個人装備、腰回りだけで1キロ軽くなりましたよということについての秘密をお話ししていこうかなというふうに思います。その前に、もしクリアドベンチャーズの YouTube のチャンネル登録がまだの方は、ぜひ画面下にありますロゴをクリックしていただきますか、もしくは画面を少しスクロールしていただきまして、下の方にありますチャンネル登録ボタンを押してください。チャンネル登録をしていただきますことによって、皆様のところに様々な登山技術をお届けしやすくなりますので、ぜひチャンネル登録もお願いします。ではクライミングギアを軽量化することに至ったその秘密についてお話ししていこうと思います。どうぞ。はい、ということで、クライミングギアをご紹介していこうかなというふうに思うんですけれども、今回はですね、ブラックダイヤモンドの、ジャイブワイヤーっていうこのプラスチックのカラビナについてちょっとお話をしていこうかなというふうに思います。で、これまで使っていたギアより最近ですね、ハーネス周りのこうギア類を見直すことによって、腰周りで1キロの軽量化を果たしています。それにはいろいろありまして、例えばナッツを、まあ、フルセットで持っていたのをボールナッツ3つに切り替えるとか、カムのセットリンクカムを使用していたのをトライカムに切り替えることによって軽量化をするとか、いろいろな要素があるんですね。ダイナミックロープを補助ロープにしていたのをコアが第2マ側がナイロンの補助ロープに切り替えるとか、 140g 軽量化するとか、まあ全体的にいろんなことやって軽量化はしているんですが、一番大きいのがプラスチックのカラビナ、ブラックダイヤモンドのジャイブワイヤっていうプラスチックのカラビナを積極的に取り入れるということによって結構軽量化を果たしています。で、今このカラビナをですね、全部で10個ですね。例えばランヤードシステムのうち、まあ、ペッツルのコネクトアジャストというラインヤードシステムを使ってるんですけれども、掛け替え投板を行うときとか懸垂加工するとき以外はこの短い方っていうのをあんまり使いません。なので普段はプラスチックのカラビナにセットすることによって軽量化をしています。他にも例えばアッセンダーやセルフジャミングプーリーとかも積極的にしょっちゅう使うものではないですよね。こういうものであったり、それからハーケンをぶら下げていくものって別に金属製のカラビナである必要性はないですよね。ナイフをぶら下げとくのもプラスチックで強度的には全く問題ないと思います。スリングもこうやってクイックドローに使うようなものに関してはもちろん金属のカラビナでつなぎ合わせておいた方が使いやすいんですけれども、例えば支点構築をする時のカラビナって一旦ここから取り外して工作を置いてから多分カラビナのセットとかを行ってるケースの方が多いと思うんですね。そういうようなカラビナって別口で安全管付きカラビナをこう自由に使えるように持っておけば、これ自体はちゃんとしたカラビナである必要性もないと思うんですよ。ただ腰にぶら下がってるだけっていうことの方が多いと思うんですね。なので、他にもこうプロテクション類をぶら下げるカラビナであったりとか、グローブをぶら下げたり、それからフリクションコードをぶら下げたりしているカラビナ、これらを合わせて計10枚プラスチックのカラビナを使用しています。これサイズがちっちゃい方と大きい方とあるんですけど、小さい方で 6.5g、 大きい方で 8.5g とかなり軽量なものになってきます。じゃあ仮にこの10枚のカラビナを、まあ、いろんなのがあったんですよ。ワイヤーゲートのカラビナもあれば、安全管付きカラビナもあれば、HMS のカラビナもあれば、プーリーカラビナもある。これらを削減してプラスチックのカラビナに切り替えたことによって、平均1枚あたり 40g の軽量化を果たすことができました。これで総重量で 400g 腰回りを軽くすることができたんですね。1枚1枚のカラビナが軽くても、これが10個組み合わさってくると、非常に大きな軽量化につながってきます。後半に関わるギアというのはですね、可能な限り軽量化していった方がいいかなというふうには思うんですよ。もちろん必要な枚数のカラビナっていうのは絶対に持っていかなきゃいけないし、装備不十分になってしまってはいけないんですけれども、不要にカラビナをたくさん持ちすぎても重量がかさんでしまいますので、このあたりはよく考えておくといいかなと思います。僕の場合、ブラックダイヤモンドのジャイブワイヤーで大幅な軽量化をすることができたので、今回はこれをご紹介させていただきました。はい、ということで、ブラックダイヤモンドのジャイブワイヤーでした。このジャイブワイヤーよくできてて、ワイヤーゲートがちゃんとね、ゲートが引っかかるようにできてるんで、結構強い力で引っ張っても、こう強度が高いっていう良さがあるんですけど、当たり前の話ですが、これプラスチックのカラビナなんで、人間の体重を支えるようなことは全くできません。これをクライミングの確保に使うようなことは絶対しないでください。あくまでギアをぶら下げる専用のものです。だけど、ギアをぶら下げるためにカラビナは何かしら必要なわけですよ。で、そのカラビナが金属製のものを使っていれば、それはそれで、投板に使っていくことができるんだけど、でも、これをプラスチックのものにしてあげて、それとは別にカラビナ
び直を傾向するっていうことをすると、非常にこう装備全体を軽くしていくことができるっていうのも一つの魅力なポイントかなというふうに思いまして、実際これのおかげで 400g ギアが軽量化してます。それ以外の 600g に関しては細かく一つ一つ重量を削っていって軽量化を果たしたという形になるんですけれども、非常に大きい軽量化につながったのかなというふうに思いますので、今日はこれをご紹介させていただきました。クリーアドベンチャーズでは登山教室を通じて様々な登山技術をお伝えさせていただいております。ロープを使った安全確保技術などを中心に講習を行っておりますので、クライミングを始めていきたい方、バリエーションルートでの登山を行っていきたい方、一般登山においてもロープを使った安全確保をしっかりと身につけていきたい方は、ぜひクリアドベンチャースの登山教室の方もご利用ください。特にですね、画面の上にありますメニューのところからオンライン座学講習っていう欄があるんですけれども、こちらはですね、 Zoom を利用してオンラインで無料で講習を行っております。誰でも予約なしに指定の時間にアクセスしていただければ自由に受講していただくことができるような内容になっておりますので、実際にクリアドベンチャースの講習に参加する前にまずはどんな感じなのか見てみたいなっていう方は、ぜひですねクリアドベンチャースのオンライン座学講習の方にもご参加いただければというふうに思います。でまたクリアドベンチャース YouTube チャンネルでは YouTube のチャンネル登録をお願いしております。画面下にありますロゴをクリックしていただきますか、もしくは画面を少しスクロールしていただきまして、下の方にありますチャンネル登録ボタンを押してください。チャンネル登録をしていただきますことによって、皆様のところに様々な登山技術情報をお届けしやすくなりますので、ぜひチャンネル登録もお願いします。では今回もご視聴いただきましてありがとうございました。次回もまたよろしくお願いします。ありがとうございます。例えば下山中に鎖に粘着クリップしちゃうっていうのが一つ確保の方法として決まります。